明けましておめでとうございます。なんかわかんないですけど、ハーモニーチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、サメ島です。北島です。第52回サメ北チャンネル始まりました。イエイ、はい、始まりました。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。本年もね、サメ北チャンネルをよろしくお願いいたします。どうでしたか、新年はどう過ごされてましたか。もう家、実家帰ってですね、はい、もう本当に休みっていう感じのをやってました。なるほど。まあ個人的なことを言うんであればね、我が母校である拓殖大学がですね、ありがとうございます、ありがとうございます。箱根駅でなんとかシード権を取れまして、ありがとうございます。これがありましたね、僕も年を越せましたと。新年一発目の、告知ということなんですが、グローバーです、はい、グローバーですね、1月8日の、夜7時から、はい、ネプリーグ2時間スペシャルということで、まあグローバー出てるんですけど、はい、今回ね、いつもの5対5っていう対決じゃなくて、はいはいはい、10対10です。そんな多いんですか。多いです。まあ、2時間ありますからね。そうですね。で、日本対インターナショナル軍ということで、ね、グローバーどっちですか。グローバーでもちろんインターナショナルなんですけど、皆さん外国人の方なんですけど、ハーフの方ですら森ロバートソンさんとグローバーしかいないです。あれ、森さんハーフじゃなくて。僕もびっくりしたんですけど、森さんってハーフなんですよ。森さんハーフなんですか。森ロバートソンさんは実はハーフなんです。へー。で、これですね、最後の最後に大きな見せ場もあるので、あら、ぜひ見てもらえますか。まあ本当にグローバーの奮闘ぶり、1月8日、祝日ですもんね。祝日です、夜7時から、はい、で、成人の方もそうじゃない方も、見ていただければなと思います。はい、続きまして橋本まなみです、はい、橋本は1月6日、フジテレビ、はい、高都市、ぬくみずの路線バスの旅、はい、こちらに出演いたします、はい、時間12時から12時からですね、どこ行ったんですか。これですね、小田原とか、市の方向行ってます。新年一発目っていうことで、ちょっと橋本の方ですね、華やかにということで、キャスティングされまして、あとスタッフさんからちょっと聞いた話なんですけれども、ぬくみずさん、ぬくみず洋一さんが非常に喜んでらっしゃった。それはもう良かった。非常に非常に撮影が楽しそうだったと思う。それは良かったです。続きまして、はい、ほのかです、はい、ほのかは1月11日、はい、講談社ホットドッグプレスの表紙で、はい、出ております。こちらもぜひ、はい、ぜひ、こちらもご覧いただければなと思います。と、年内最後の放送で見ましたよ、もちろん。僕が何を言ったかっていうのは視聴者の皆さんも含めて覚えてらっしゃいますか。お年玉ですよね。お年玉ですよ。もうなんとですね、タレントから、各タレントからお年玉、はいはいはい、をもう見えてますよ、もらってきます。じゃあちょっとどんな様子だったのかを、あ、それは動画あるんですか。あります。あ、そうなんだ。どういう経緯で、ね、どういう経緯でとか、ね、どんな感じで使ってるものなのかなとか、なるほど、そういった思いも含めて、撮ってきましたので、ぜひちょっとこのVTRご覧ください。どうぞ。橋本まなみさんにプレゼントもらえてます。いきますね。よいしょーす。おはようございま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 す。はい、年明けということで、うん、年末最後に、僕らがお年玉プレゼントをもらいに行きますって放送、うん、見ましたか。あ、もちろん。見ました。うん。用意してくれてますよね。はい。私は、こちらにします。ちょっと待ってください。今使用しているこれは？これ、ブランケットです。使用済みの。使用済みのブランケットですよ。いいですね。ここに書きますね。いえいえ、いえ、今年もよろしくお願いします。いけ、帰ったんですか。怖いやったで、今日サイン入りブランケットを1名様に自由席プレゼントいたします。ご応募お待ちしております。橋本まなみの使用済み、普段使用している膝掛けブランケットですね。なるほど。使用ですよ。使用してるんですよ。まあでしょう、ね。これはファンの皆様喜ぶでしょう。今流行りのね、橋本まなみと直筆のここに書いていただきました。入っております。おはようございます。おはようございます。おはようございます。なになになに。先週のサミットチャンネル見てくれましたよね。はい、見ました。お年玉プレゼント今日もらいに来ました。待ってください、忘れてました。いやー、皆さんもらってるんで、これ忘れてるだとちょっと困るんですよ。え、iPhone ケース
すごい気に入ってるんですけど。これあれですね、ブログとかずっと使ってるやつですよね。はい、全然いいですよ。いいですか、これで。ちょっとサインとか、もうめちゃくちゃ使ってるんですよ。何年ぐらい使ってるんですか。多分もう半年ぐらい使ってます。半年。わかりました。お年玉プレゼントっぽく。なんか皆さん、ほのかです。この iPhone ケースを見てくれてる人にプレゼントします。待ってます。ほのかさんでした。そしてこれがですね、ほのかの、携帯ケースです。本当に使ってたよね。本当に使ってます。多分ブログとかインスタグラムとかでも時折出ている。本当に使ってる。その場でくれたやつです。これはね、なんかもう普段これも使用しているやつですからね。ね、本当共に、ね、携帯が共に生きてきた。そうですね、携帯ケースです。こちらもご応募お待ちします。はい、おはようございます。昨日先日ですね、はい、サムキタチャンネル見ていただきました。はい、見ました。じゃあ僕が何しに来たのか分かりますよね。はい、分かります。え、ってことはなんか準備してくれてるみたいな。そうですね。いや、素晴らしい、優秀です。何をお年玉プレゼントに。はい、こちらです。これなんですけど、スケジュール帳。あ、松井さんが来年使おうと思っていたってやつですね。はい、なるほど。スケジュール帳結構書いたりするので。あ、そうなんですね。らしいですよ、皆さん。そのウェブの方と、はい、あとそのスケジュールの手帳と合わせて使ったりするので、はい、なるほど。その使おうと思っていたものを視聴者の方にくださるということです。で、なんか使っていただきたいんですけど、はい、記念にもなってほしいなと思うので、はい、サイン書いていいですか。全然いいっす。サイン今書きまーす。書きましょう。じゃあで、じゃあはい、世界で一冊の、はい、直筆、これから使おうと思っていた手帳です。はい、ついでに朝日奈の誕生日も記入しようかな。誕生日らしいですよ。10月の6日生まれなので。10月の6日、朝日奈誕生日、ここの日プレゼントもらった方、開けといてください。2018年度使う予定だった手帳を、こちら直筆サインと、10月6日25歳の誕生日、はい、直筆に入れていただいたこちらの手帳を1名様にプレゼントいたしますので、はい、ぜひ皆さん応募お待ちしております。待ってます。朝日奈の手帳です。お手帳、2018年なんで使用しようと思って買っていた手帳なんですよ。あ、そうだ。こういう企画を伝えてましたところ、いや、あげようじゃないかと心よくですね、このね、さっき書いてもらいましたね、サインと25歳誕生日ということでこちら入っております。応募方法なんですけれども、こちらのアドレスに、そうですね、大丈夫ですか、ここに入りますか。これ入ってますテロップがね、テロップ入れます。ちょっと上にしといた方がいいかな。こちらのアドレスに、お名前、そうですね、ご住所、何が欲しいのか、まあ全部でもいいです。全部です。何のが欲しいのか、あとそれとあれですね、これの動画の感想も欲しい、ね、感想も欲しいですね。知った激励でも何でもいいので、あとは新年の抱負とか、あとタレントに対するね、応援メッセージとかでも全然いいので、ぜひね、もし来たら、そちらも、各タレントにお伝えいたしますので、ぜひちょっとこちらのアドレスにそちらの方、送っていただければなと。詳しくは動画説明欄に、こちらの方も書いてありますので、ぜひチェックしていただければなと。締め切りは、来週の金曜日、まあ、そうですね、次の、次回の動画が上がるまで、次回のサメキタチャンネルは53ですね、 53が、上がるまでとさせていただきますので、ぜひ、よろしくお願いいたします。はい、じゃあ今週本当に以上です。では皆様
今年一年、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。じゃあねー。さようなら。チャンネル登録、よろしくお願いします。